孤独の牢屋では会話をする友人が重要だ。あなたは私に会話がありますか？脱獄をしますか？私も同様です。なんということ、道がない。その通りです。ああ、その通り。私には優秀な部下が存在します。ねじねじねじね。もういいだろう。ああ、もういいよ。わ、熱い。お前はもう用済み。消えろ。It's time to play dodgeball. やはり私は行かない。私は視察団の船を奪う。さらばだ。間抜け。間抜けは誰だ？あれは視察団の船。彼の様子だ。まさに肝心の行き場所。彼は私を追ってから守るため自らを犠牲に